朝なんか両目にまつげつけてない？あ、眉毛なんか白いよ。毎回毎回北海道らしくない暑さとかね、蒸し暑さとか言ってたけどね、もうそれも5年ぐらいになるとね、これがもう北海道の気候なのかもしれないね。あ、今日は頑張ったな。今日は天使のあこさんでした。膝はこんな感じでね、やっぱりね頑張るとさ、膝かっこんちょっと緩いんだよ、うん、冷やすか。残りわずかな前髪をとかした時期怒るな。今精油塗る。ブブブとか言いそうだな。言わないか。ちょっとおへそ取っとくか。つむじもあるな今日は明日からね、輸送するからね。シャンプーしました。シャンプーして綺麗になったもんな。爪も精油塗ってピカピカです。尻尾もたてがみも耳毛も切りました。耳毛も切りました。イカスイカスマンになったな。よし、バボに戻るか。